ちは。ネットで、巷で、話題のフリップ芸人とか、フリップおばさんと呼ばれている、女知事の小池でございます。どうせでしたら、外国人大好き女、ダイバーシティ女、多様性女と呼んでほしいです。武漢の野郎で、東京の医療が崩壊すると思いますが、そんなこと知ったこっちゃないので、今後もどんどんダイバーシティに向けて外国人を受け入れるように発信していくつもりです。ただ今外国人を受け入れろというと国民がうるさいので、選挙のために当分黙っているつもりです。私の頭の良さを皆さんは理解していますか？冗談です。褒めまくりです。今日は中国と裁判についてお伝えします。題して、中国、法人2人の実刑確定、スパイ罪、上訴棄却の詳細不明です。それでは早速いってみましょう。中国でスパイ罪などに問われた日本人2人が一審の実刑判決を不服として上訴した訴訟の判決公判が昨年に北京でそれぞれ開かれ、2件とも棄却されたことが12日分かった。日本政府関係者が明らかにした。中国は2審制のため懲役刑が確定した。棄却されたのは2019年に懲役6年の判決を受けた日中青年交流協会の鈴木英二理事長と、18年に懲役12年を言い渡された札幌市の男性。いずれも北京市の高級人民法院高裁が棄却した。どのような行為が罪に問われたかや上訴審判決の詳細な時期は不明。鈴木氏は16年シンポジウム開催の打ち合わせで北京を訪れた際に拘束された。以上です。皆様はどう思いますか？どう感じますか？想定通りの判決ですよね。中国は独裁国家です。共産主義国家というのは建前であって、事実上恐怖の強権独裁国家ですよね。この件については日本政府も何もしてないでしょうし、何もしてないも同然だと思います。何もできないと思います。日本政府、自由移民党、特に天才菅野首相と二階の幹事長のコンビは中国にお尻を振るだけです。せいぜい声明でスパイ活動はしてませんという程度しか何もできないでしょう。もちろん日本の大手マスコミは中国の宣伝部隊みたいなようなものなので、この問題は大きく取り扱うつもりはないと思われます。大きく取り扱うと日本人が激怒しちゃうので報道しないようにしていると思われます。何のための外務省なんですかね。何のために外務省は中中国日本大使館を置いているのでしょうか。パーティーをやるだけ、高級ワインを飲むだけの外務省なんか必要ありませんよね。形式上置いてるだけなら2、3人だけ置いておいて、あとは引き払ってもらいたいものです。税金の無駄ですよね。拘束されているのは日本人だけではありません。カナダ人もアメリカ人も他の国の国民も拘束されたというのは、国際情報に敏感の人ならよくご存知ですよね。カナダ人なんかコーヒーショップを経営していた老夫婦が軍事機密を盗んだとして逮捕されましたよね。こちらは2年間拘束された後に釈放されたと記憶しています。カナダ政府は頑張ったんでしょうね。日本人の拘束はネットでは公安のスパイだったのではないのかとか、中国共産党の権力闘争に巻き込まれたのではないかとか、いろいろ噂が飛び交っていますが、何が真実なのかは永遠にわからないのではないでしょうか。日本政府も口をつぐみ、マスコミも一切調べるつもりもないでしょうからね。ただ言えることは、一般の日本人の皆様は中国には決して行かない方がいいということです。そもそも強権独裁国家に渡航することがどれほど危険なのか、皆様平和ボケになりすぎです。ソビエトと西側が強烈に対立している時代にソビエトに渡航しようとする人がいましたか？いませんでしたよね。
ソビエトも中国共産党も同じようなものです。なんで、そんなに中国に行くのか理解できませんよね。中国で逮捕されたら、日本政府は手も足も出ないということを、日本国民の皆様にぜひ知ってほしいと思います。中華人民共和国は夢の楽園ではありません。それでは今日はこの辺で。また次回お会いしましょう。よろしかったらチャンネル登録お願いしますね。ご視聴ありがとうございました。今後も皆様に楽しんでもらえるような出来事をどんどん取り扱っていこうと思いますので、チャンネル登録よろしくお願いいたします。